ロボットロボットロボットチャンネル。ロボットママです。1号くんがすごい前から東京タワーに行きたいとずっと言ってたんですけど、実はそれが東京スカイツリーであることが判明しました。というわけで今回東京スカイツリーに来ました。最大級で東京タワーより。じゃあ早速行こうか。そうやな。レッツゴー。子供らの夢を叶えるためにまた一つ叶うな。どんどん近づいてきとうけど、いちごが。うわー、竹すごいな。初東京、初スカイツリー。楽しみ。めっちゃ楽しみ。いや、ほんまロボットチャンネルやっててよかったね。お前やな。夢がな、叶う。いいな。実現していくというあれが。ついに着きました。こちらです。じゃん、高っ。どう、すごい高いやろ。ハッピーバースデーのステッカーです。これを貼ることで何かいいことがあるかもしれない。そう、みんな誕生月の人だけね。そうそう、6月が誕生日なので日本語がこれを貼ります。なんかいいことあるかな。な、いいことあるかな。楽しみやな。じゃあ行ってきます。行ってきます。エレベーターにこんなあれがしてあります。加工した加工なんて言いたいんやな。一応これはどこ、展望デッキについた。これがまだ上に展望回廊があるんですね。うわすごい高っ。見てみした。高っ。すごいな。うん、なんか下の方の時は分からん。うん、あれは東京タワーじゃない。なんちゅう顔や、2号。ありがとうございます。シールつけてもらった。あ、一緒に、はい、ハッピーバースデーおめでとう。じゃあお写真お借りしますよ。後輩隣行こうか。お兄ちゃん、あ、お兄ちゃんの、お兄ちゃんの隣。恥ずかしかった。はい、ありがとう。怖かった。怖かった。怖かった。あんなに可愛い。トラカーちゃんにお手紙もらいました。ハッピーバースデー、お誕生日を一緒に過ごせてトラカーとっても嬉しいんだから、素敵な一年になりますように。トラカーちゃんだ。見て、トラカーちゃんにお手紙もらったよ。よかったな。この顔。疲れとやん、これ。長旅やもんな。うん、まだ上行くで。すごいな。見えるっす。わあ、すごい。うん、うん。ほら、見える。これを登っていくよね。こんな遠くから見る世界。そして、とても美しい。あ、着いたよ。おお、すごい。進撃の巨人の部屋、掴まれて。あ、怖。進撃の巨人。なあなあ。見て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 。見て見て見て。もっと高い。おお。ほら。さっきおったのはその下や。今コラボしようからか。特設ショップがありました、進撃の巨人の。ほんまや。リバイ。これ？うん。押すよ。うん。記念刻印メダル。
よ。はい、すごいすごい、入るよ入るよ。今日の日付とロボットチャンネルの名前で、これね、これを1名様にプレゼントします。進撃の巨人じゃなくて全部スカイツリー乗っとうぜ。ほら、こんなんとかスカイツリーある。ええんか、スカイツリー限定の世界に一つだけやな。そうやな、お前。我が家用のスカイツリーのキーホルダー、限定キーホルダー、ロボットチャンネルできました。超大型巨人。え、あ、ほんまや、木製原画か。スカイツリーの中のカフェにいます。まあ、注文したらついてくるポスターです。これが進撃の巨人のシチュー。そう、今だけ限定かな、コラボツヤかな。ベーコンをめくったら、あー、美味しそう、美味しそうなシチューが入ってる。あら、美味しそう。どう？聞いた聞いた、すごいすごい。これに味乗せます。おいしい、おいしい。あの、ブルーベリーみたいな。あー、そう。うおー、おお、ガラスの入れ替え。どう、どう、怖くない？下見てみ、下見て、怖い、怖い、2号怖い。でもどんどん下を見るな、下を見るな、下を見るな。一番上がめっちゃ勇気ある。あれが富士山です。1号くんと2号くんがずっと見たかった富士山を見ることができました。また一つ夢が叶ったな。叶いました。さらば東京。バイバイ。え？バイバイ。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